尖閣諸島周辺で中国海警船が航行しました。第11管区海上保安本部によると、尖閣諸島石垣市周辺の領海外側にある接続水域では11月28日、中国海警局の艦船4隻が航行しました。尖閣周辺で中国船が航行するのは10日連続です。航行していた艦船は海警船105、海警船107、海警船303、海警船305で、機関砲らしきものを搭載しているとのことです。海上保安庁の巡視船が領海に侵入しないよう警告し、監視警戒を続けています。尖閣周辺では中国海警局の艦船が入れ替わり立ち替わり不審な行動を続けています。